次はですね、アニメのですね、テーマソングになっております曲をお届けしたいなと思います。銀河鉄道999ですね、テーマになります。こちらはですね、いろんな方がいろんなバージョンを歌われているんですけれども、こちらはゴダイゴさんが歌われている割とポップな感じの曲の方ですね、お届けできればなと思います。銀河鉄道999お届けいたします。